今度は世界を恐怖のどん底に叩き落としたピッコロ大魔王の登場だ。ピッコロ大魔王？ピッコロさんのお父さんって言ったらわかるかな。ピッコロさんのお父さんなのに悪い人だったの？ああ、今のピッコロとは全然違う。邪悪と欲望の塊みたいな、とんでもなく悪いやつだったぜ。父さんに聞いたことがあります。生まれ変わったピッコロさんは前みたいにめちゃくちゃ悪い人じゃないって。無天老師様の師匠であるムタイト様の魔風馬で電子ジャーの中に封印されていたピッコロ大魔王が復活し、ドラゴンボールを集めて永遠の若さを手に入れようとしたんだ。ついに悟空とピッコロ大魔王が戦うことになったんだ。わしは武道家を見るとつい殺してみたくなってな。お前のようなアリの糞ほどのクソガキでもだ。うるせえ、ナメクジの糞。ひでどうした、そんなもんじゃねえだろう。オラをなめんなよ。カメハメハ。どうぞ。わしの背中を血につけさせる奴がこの世におるとはな。なるほど、あの程度の手下どもでは手に負えなかったわけだ。お前のような奴は当然消し去るしかあるまい。とくと見せてやろう、このピッコロ大魔王様の凄まじさを。いいんだ、絶対おらおめえなんかに負けねえぞ。やってくれたな。すげえパワーだ。そんならオラも思いっきり行くしかねえな。カメハメハ。どうぞ。
詮人間のレベルはそんなものだ。消えるがいい。人間のレベルはそんなものだ。消えるがいい。所詮人間のレベルはそんなものだ。消えるがいい。私はこの手に世界をつかむ。誰にも邪魔はさせん。所詮人間のレベルはそんなものだ。消えるがいい。
終わりだ。うわ、やってくれたな。すげえパワーだ。そんならオラも思いっきり行くしかねえな。そろ死ぬか。悟空はやられてしまった。ピッコロ大魔王は永遠の若さを手に入れ、その上シェンロンまでが殺されてしまったんだ。世界は大ピンチに陥った。ジロベエに担がれてカリン島へ登り、先祖を食べさせてもらって元気を回復し、超神水を飲んだんだ。超神水？超神水は
隠れた自分のパワーを全部出すことができる素晴らしい水なんだけど、それまで飲んだ14人は全員死んでしまったくらい危険な水だった。だけど悟空は超新水を飲んで死ぬほどの苦しみに耐え、ついに溢れるほどのパワーを得たんだ。そして再びピッコロ大魔王に相対したんだ。さすがです父さん。5秒で貴様の息の根を止めてやる。おめえをぶっ倒すまでオラ死なねえぞ。とっくに5秒は経ったぞ。覚悟はできておるだろうな。秀樹、覚悟はいいだろうな。貴様にこの技は絶対避けられん。国内のくせにわしに逆らうとはな。おめえをぶっ倒すまでほら死ぬもんか。大事なものをたくさん奪った。手に許さねえ。やってくれたらこのピッコロ大魔王のプライドをこれほどまで傷つけたやつはお前が初めてだ。思いっきり来るんだ。力を全部出すんだ。おめえの本当の力を見せてみろ。おお、よくわかったな。さすがだ。フルパワーで戦うとわしの寿命が縮まるんでな。できれば使いたくなかったのだが、そうは言っておれんようだな。
やってくれたら。覚悟しろよ。今度はオラが攻撃する番だ。覚悟はいいだろうな。貴様にこの技は絶対避けられん。大事なものをたくさん奪った。手に許さねえ。大魔王様を倒せる者など存在しない。死ね。死に損ないのくせにわしに逆らうとはな。おめえをぶっ倒すまで、ほら死ぬもんか。
の大魔王様を倒せる者など存在しない。死ね。今度はオラが攻撃する番だ。カメハメハ！死に損ないのくせにわしに逆らうとはな。おめえをぶっ倒すまでほら死ぬもんか。死に損ないのくせにわしに逆らうとはな。おめえをぶっ倒すまでほら死ぬもんか。覚悟はいいだろうな。貴様にこの技は絶対避けられん。調子に乗るな。
死ね。しろよ。今度はオラが攻撃する番だ。大魔王様を倒せる者など存在しない。死ね。死に損ないのくせにわしに逆らうとはな。おめえをぶっ倒すまで、ほら死ぬもんか。
の大事なものをたくさん奪った。手に許さねえ。しろよ。今度はオラが攻撃する番だ。カメハメハ！どうぞ。できんだろう。ついに終わったぞ。ピッコロ大魔王様の勝利だ。そのピッコロ大魔王様を倒せる者など存在しない。死ね。フルパワーの恐ろしさを思い知るがいい。ついに終わったぞ。ピッコロ大魔王様の勝利だ。消えてなくなると思うな。我が子よ、いつの日か父の恨みを晴らしてくれ。悪の根を絶やしてはならんぞ。ピッコロ大魔王と父さんとの戦いはこんなにすごかったのか。
そうだな。じゃ、次のステージゴーだ。